LGBT への差別発言を許せないとして自民党に謝罪と撤回を求めました。自民党本部前に集まったのは LGBT など性的少数者の当事者や支援団体などです。自民党議員から種の保存に反するなどといった発言があったことについて謝罪や厳正な処分を求めた署名を提出しました。国会議員としてこのような発言をすることは当事者の命に直結します。自民党としてこういった差別発言をした議員に対して厳正な対処をするのかどうか私たちは見ています。署名には9万4000を超える賛同が集まっています。